こんにちは。かのこでございます。ということで、本日の食材がこちら。よっこらせと。ヒオウギ貝っていうことでね。それではこちらをさばいていく。はい、改めまして、本日の食材がこちら。ヒオウギ貝っていうことでね。前一度やりましたよね。こういうカラフルなんですよね。これ着色したわけじゃなくて、もともとこういう色です。色は紫、黄色、赤、オレンジ。ざっくりこの4種類に分かれてます。で、野生のヒオウギ貝は茶色の個体が多いらしいんですけど、養殖するとこういういろんな色が出るらしいですね。で、こちらのヒオウギ貝、味がとってもいいんですよ。で、味がいい上に、殻が綺麗なので、殻も加工してお土産物として販売されるんですって。で、このヒオウギ貝、安いんですよ。サイズは小ぶりなんですけども、これ1枚なんと50円です。とっても安い。100円切っちゃう貝なんですよ。春は二枚貝が美味しいということで、今日はこちらのヒオウギ貝を使って、ヒオウギ貝弁当を作っていきたいと思います。特に弁当を作ってピクニック行くとかいうわけでもないんですけども、なんかわかりませんか？このお弁当箱で出てくるご飯って、ちょっと美味しくないですか？なので今日はこちらで作っていきたいと思います。そしたら今日のラインナップ。ここはヒオウギ貝の炊き込みご飯。次こちら。大きいところですね。ここはヒオウギ貝のお刺身。冷蔵庫にマグロとサーモンもあったんで、マグロとサーモンもちょっと添えましょう。で、ここはね、ヒオウギ貝の紐をボイルして、ネギとポン酢でいただこう。ここは漬物かなんか箸休め的なものを置きましょうか。メインは炊き込みご飯のところですね。じゃあまず炊き込みご飯作っていきたいと思います。はい、そしたら殻から身を取り外していきますね。殻の隙間にヘラを入れて、で、貝柱を断ち切ります。よはい、こんな感じですね。そしたらホタテと一緒で、ここに鱗がついてますんで、この鱗は取っちゃいます。で、ここね、毎回説明するんですけど、食べれないわけではないんです。むしろ好んで食べる人もいますけど、ホタテを食べて当たる場合っていうのは、だいたいここで当たることが多いんですよね。なので、ここは取ります。この貝殻の割に、貝柱がとっても大きいでしょう。こう肉厚と言いますか。で、紐も分厚くて、うまそうです。で、こうなったら、こっち側も外します。炊き込みご飯は貝柱だけではなく、このまま紐も全部一緒に炊き込みます。熱が入るとちょっと縮みますんでね、何個か入れてもいいと思います。どんどん剥いていきましょうか。で、気づいたことが、ホタテと比べて貝柱が右に寄ってますね。ホタテはドセンターに1個あるんですけど、これ見てもらうとわかるんですけど、かなり寄ってますよね。これもそうです。で、共通してるのが、この下のここ見てください。こっち長いですよね。で、こっち短いですよね。短い方に貝柱は寄ってます。なので、こう見たときに、この短い方からナイフを入れて、貝柱の裏を通して、で、ここに貝柱がありますんで、それをイメージして、ナイフで断ち切ってください。うん。ほら、そうすると、簡単に取れます。そしたら長い戦いだ。結構入ってるな。ひたすら剥いていきたいと思います。はい、ではこのように剥けました。あんなにたくさんありましたけど、剥き身にしちゃえばこんなもんです。まずはお米を1合、2合と。で、軽く洗います。よし、OK。そしたらお次は出汁を取っていきます。お鍋に昆布の戻し汁を入れます。で、火にかけて、鰹節を入れます。今日は荒削り節をコトコト煮て、鰹の旨味が強い出汁を作っていきます。水を入れましょう。よいしょ。で、この分厚い鰹節って、花鰹の3倍ぐらいの値段するんですよ。でもこの鰹節で出汁を取って、煮付けとか、とろろ汁とか作ると本当に美味しいんですよね。僕の亡くなったおばあちゃんがこの鰹節愛用してたんですけども、本当に美味しかったんですよ、おばあちゃんのご飯って。ここで自分でご飯を作り始めると、すごいお金をかけてご飯作ってくれてたんだなって実感します。そしたらこれ20分ぐらいコトコトと煮込んでいきます。そしたらお刺身と紐のネギポン用にホタテをさばいていきます。まずこう紐を取りますね。こうやってくるくるくると。
紐が取れました。そしたら、ここに、この白子ですね。ホタテにもついてます。赤と白があるやつ。生殖器です。で、この黒いビラビラ。これは、エラですね。これを外します。ピッピッピッと、こういう感じで外していきます。こういう感じですね。こういう風にどんどん分けていきます。紐を引っ張って、で、包丁で押さえて、くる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 っとやれば取れます。エラと生殖器を外します。この紐見てください。うまそうでしょう。これ生で食べてもうまそうだな。はい、こんなもんでいいでしょう。で、貝紐は軽く塩もみします。軽く塩もみ。貝紐はね、結構ぬめりが出ますので、これぬめりを取ります。で、貝紐のポン酢和えって、ボイルしてポン酢をかけるだけのシンプルな料理なので、素材の味がとても際立つので、これぬめりを取ったりする下処理、すごく大事になってきます。こんな感じです。はい、そしたら隣からとってもいい匂いが漂ってきました。美味しそうな出汁が引けております。そしたらこしていきます。ボウル、ザル、リード。で、ゆっくり注いでいきます。うまそうな出汁が引けました。で、その出汁を加えていきます。よし。2号の目盛りよりほんの少し傘を少なく。で、そこにお醤油。今日は甘口のお醤油を使います。あ、ちょっと入れたか。ちょっと入れたな。で、そこにお酒。で、みりんも少し入れまして、混ぜ混ぜ混ぜと。でもうちょっと入れていいかな。よし、こんなもんか。よし、こんなもんでいいでしょう。で、そこに、こちら生姜ですね。2切れほど。みじん切りにします。それを加えます。ポリポリっとしたアクセントが欲しいので、あえて針生姜ではなくて粗みじんにしました。で、ここに昆布、そしたらひようぎ貝をこれでもかっていうぐらい入れていきます。ご飯が見えなくなるまでこのぐらいいっちゃいます。そしたらこれを炊飯器で炊いていきます。そしたらご飯が炊けるまでちょっと時間ありますんで、お吸い物も作っていきましょう。お湯に顆粒だし。で、こちら、根昆布だしを入れます。で、そこにひようぎ貝。これで食べる直前にネギを散らせば、簡単即席、ひようぎ貝のお吸い物の完成。そしたら刺身エリアを作っていきます。スペースがちっちゃいので、あんまり乗らないです。つまを敷きます。で、続いて大葉を敷いて、切っていきますね。こういう風にしましょうか。半分に切っちゃうとちっちゃくなっちゃいますんでね。こう割って開く。割って開くと。こんな感じ。マグロもコロッと切りましょう。2貫。サーモンも切って、コロッと切ります。で、サーモンも2貫乗せます。そしたら食用菊をポンと乗せて、大葉の花、ほじそですね。ほじそも乗せます。これでお刺身エリアの完成。豪華ですね。そしたらここに南高梅のかつお梅。これを乗っけます。そしたら次はここ、紐のネギポンを作りましょう。まずネギを下に敷いて、こちら紐をさっとボイルしていきます。そしたらざるに取って、流水で冷やします。そしたらネギの上に乗せます。で、そしたらすだちを薄く切ります。
で、乗せます。そこに、ポン酢をかけたら、紐のネギポン和えの完成。はい、そしたら炊き込みご飯が炊けましたので、揚げていきましょう。オープン。うわ、凄まじくいい匂いがしてる。昆布を取り出して、ちょっと水っぽいかなって感じですね。まあでも僕柔らかめが好きなので OK です。そしたらこちらをお弁当箱に詰めていきます。で山椒1枚添えて、はい、こちら、ひようぎ貝のお弁当の完成。はい、じゃあ完成。いただきます。よっしゃ、食べていこう。お弁当と即席お吸い物。ほんでね、こんなんも作りました。ひようぎ貝殻がちっちゃいので、こう3つまとめて、バター醤油焼き。固形燃料に火をつけて、これね、軽く酒振ってあります。で、そこにかき出し醤油をかけて、蓋をして、できるまで待ちましょう。じゃあその間に、こちら食べていきましょうか。もうお醤油はね、豪快にかけちゃいます。こうやってバーっとね。じゃあまずこちら。ちょっと柔らかめの炊き込みご飯からいただきます。ひようぎ貝と一緒にいただきます。うめえ。これやべえな。ひようぎ貝の出汁出まくり。で、カツオと昆布の合わせ出しとの相乗効果が半端じゃない。で、刻み生姜もいいアクセントになってますね。うまい。お吸い物。うわー、美味しいな。ひもネギポンいただきましょうか。ネギとポン酢を絡めて、いただきます。うんまっ。歯ごたえが心地いい。で、ぬめりもしっかり取ってあるんで、生臭くもなく、とても美味しいですね。うわ、これ、めっちゃ好き。で、次、こちら。ひようぎ貝のお刺身。これは間違いないでしょう。いただきます。ホタテとはね、まだちょっと違うんですよね。ホタテより繊細なんですよね。またこのサイズ感がちょうど食べやすいですね。じゃあこちら、マグロ。今日のマグロは本マグロの中トロ。ちょっと生臭いな。サーモン。サーモン美味しい。やっぱりホタテだけじゃなくて、こういうマグロとかサーモンがちょっと入ると嬉しいですよね。これめっちゃうめえわ、この弁当。ご飯完食ですね。かつお梅。美味しい。梅干しは体にいいのでみんな食べましょうね。出来上がってきたっぽいですよ。揚げてみましょうか。よっ。うまそう。じゃあこちら、熱々をいただきます。ほんと大好き、これ。お酒にもご飯にも合いますよね。このバター醤油焼きってね。はい、ということで今日はこちらのひようぎ貝のお弁当ときましたら、お飲み物こちらでやっていきたいと思います。せーの、でん、ゲームのやつ。シール付き。僕一時期このシール集めまくってね、応募したことありますからね。うちに大きいビールサーバー2つあります。この缶をセットして使うタイプのビールサーバーね。で、あれ1回は使うんですけど、もう2回目からは使わないですよね。はい、ということでこちら、9対1ですね。いただきます。朝からホタテとビール、最高だぜ。あ、ホタテじゃなかった。ひようぎ貝でした。それじっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで、今日はカラフルな貝、ひようぎ貝を使ってお弁当作ってみましたけども、とっても幸せなお弁当ができましたね。炊き込みご飯はめちゃくちゃ絶品。で、ひようぎ貝、とっても美味しい貝なので、皆さんも見かけた際は、ぜひ一度ご賞味あれ。というわけで、今日はご視聴ありがとうございました。バイバイ。